皆さんこんにちは、かようです。今回はですね、毎月恒例の7月お気に入り紹介をしていきたいと思います。ということで、どうぞ。はい、じゃあ早速やっていきたいと思います。スキンケアからやっていきます。こちら、じゃん、バイユアのグローブーストシリーズ。びっくりするほど良くて、このグローブーストマルチ V シリーズは高い抗酸化作用が含まれている4種の白い植物液、ピュアレチノールだったりとかアデノシンだったりとかナイアシンアミドだったりとか、まあ、本当にね、こう最近よく聞く大人気の成分がたくさん含まれているので、お肌がね、こう潤ってる感じを感じられて、めちゃくちゃ気に入りました。3ステップで、まず化粧水をこんな感じで2、3回ぐらい化粧水を染み込ませてます。まあ、メイク前は1回ぐらい使います。したらこちらセラムですね。けど1回だと少量なんですよ。ほんとちょっとしか出ないので、夜はニュプッシュぐらいを私はつけて寝ちゃってます。でクリームは特に硬くて、メイク前に乗ってもベタベタずっとしてなくて、すごくお気に入りです。スキンケアはお気に入り紹介で登場すること少ないんですけど、めっちゃ気に入ったので紹介させていただきました。ベースアイテム、こちら、じゃーん、ライトリフレクティングトーンアップベール SPF27PA2+ のアイテムです。いや、もうね、本当にすごい。ナーズの下地は外れがないです。やっぱね、今回も期待してたんですが、やっぱり良かったっていう感じで、自然なトーンアップ力と適度なツヤ感、滑らかにお肌の凹凸感がなくなるのに、こうナチュラルなところがもうトータルですごく良かったです。軽いトーンアップなんですけど、お肌悩みが少ない方は本当にこれ1個で結構こうもう外出れちゃうぐらい、カバー力もね、ほのかに感じる感じです。検証結果もね、あの動画にしてるので、よかったらそっちの方も動画見てくれたら嬉しいんですが、綺麗に見えます。スキンケア成分が 81% も入っていて、美容液みたいな下地のつけ心地になっているので、厚塗り感がある下地好きじゃないよっていう方とか、ツヤ系の下地が好きな方はものすごく好みだと思います。ラディアントリテンションコンプレックスが配合されていて、夏の紫外線だけじゃなくて体育中のチリとかホコリからも守ってくれるので、すごくね、安心して使えるアイテムになってます。ぜひ試していただきたい。はい、ということで次、続きましてコンシーラーがですね、こちら、じゃん、エトボスミネラルインナートリートメントリキッドコンシーラーのピンクベージュです。ピンクベージュっていうことで、今まで出てたコンシーラーの新色になってます。すごくいいんですよ。こんな感じで結構広い面にのせちゃったりとか、もはやファンデーションぐらいな感じでがっつりのせても全然自然に馴染んでくれます。でつけ心地も本当にね、滑らかな感じでカバーしてくれるんだけど、こう重くパキッとなっちゃう感じが全然なくて、自然に伸ばしていくとカバー力ありつつも馴染んでくれる感じを感じます。肌荒れてるところとか、口の口角のところとか、くすんでるなっていうところに中心に結構たっぷりめにのせちゃってます。で次がですね、クラランスフィックスメイクアップ N、 リニューアルして発売されました。たくさんベスコスを受賞している、みんなも一度は見たことあるんじゃないかなっていうようなアイテムだと思うんですが、なんとそれが待望のリニューアルっていうことで、メイクキープ力がさらに上がったりとか、毛穴落ちがねしにくくなったりとか、スキンケア効果アップっていうことで、なんと 97% がスキンケア成分で作られるようになったそうです。でいい香りなのはもともとローズの香りしてたんですけど、よりまた香りもパワーアップしたらしくて、植物バイオテック発想で凝縮された2種のローズとキイチゴの香りになったみたい。ミストが細かいのはそのままより進化してくれたみたいです。ただね、結構香りがはっきりしているので、フィックスミスト香り付きあんまり好きじゃないかもっていう方は、ちょっと一旦試してから使った方がいいかなとは思います。リサイクル可能なガラスボトルに変更になったみたいなので、地球にも優しいっていうポイントもあったりして、素晴らしいですね。どんどん進化してくれてるなっていう感じがしました。暑いよやっぱりさ、冷房つけてるとグワーって音するから、なるべくつけないようにしたいなって勝手に思ってます。みんなさ、優しいからコメントで、音気にならないからぜひ暖房じゃない、冷房つけてくださいねって
言ってくれて本当にねありがとうございます。こんな感じでやりました。ではいよいよアイシャドウやっていきたいと思います。こちらジバンシーのル・ヌフジバンシーの12番です。じゃあこんな感じの新色のパレットになっていて、まあ、結構ねブラウン系からベージュ系からグレー系まで幅広く入っているようなアイテムになってます。でチップも面白くて2本ついてるんですけど、これをねつなげると長めな1本になるのですごいね使いやすいです。今回はこれ1個で仕上げるんじゃなくていくつか駆使して私の最近よくやってるような雰囲気のメイクに仕上げていきます。ここのカラーとここのカラーを混ぜてベースを作っていきます。初めはベージュ多めで、でだんだんちょっとブラウンも足していくような感じで、結構でもピンクメイクにちょっと前までハマってて、その反動でやっぱメイクってさずっと同じのやってると、私はね私の場合は飽きちゃうんですよ。ちょっと自分に飽きちゃうというか、そんな感じでなんかピンクとかにハマってて、結構アイシャドウパレットもそっち系のねものをまあ、ギフティングいただくことも多かったし、自分自身もそっち系の色を買ったりとかね選んだりすることも多かったし、なんかたまたまそういうこうコーラル系とかピンク系とかそういう系が続いて、まあ、暖色系が続き、あれちょっと攻めたメイクしたいぞってなった時にたまたまねたまたまこう見かけたメイクルックがすごい可愛くて、それを真似て一番初めやってみたんですけど、すごいねなんか自分の中でしっくりきちゃってグレーをね取り入れています。で結構がっつりめにこの2つを混ぜてベースカラー、ちょっと深めなベースカラーをもう作っちゃいました。私今髪の毛もちょっと明るいのでそことなじませるって意味でもこんな感じのちょっと黄みのあるブラウンを下に仕込みます。ここのカラーがねありそうでなかったような絶妙なグレーカラー、これを大幅に、なんかさ意外とありそうでない色じゃないですか。しかもこの色ってどうやって使うのみたいなさ感じかと思うんですけど、がっつりしたらここの一番濃い色もうほぼ黒、これをこれとこれをまた混ぜてもっと濃く仕上げたいところに乗せてあげます。はい、そしたらですね続きましてこちらじゃーん、ディディオンっていうところのアイグリッターです。何この色っていうほどすごいかっこいい色なんですよ。ちょアップで見てみるとこんな感じ、塗ってみるとこんな感じ、夜空みたいなこういう感じのちょっと細めなアイシャドウブラシにとって大人のグリッターっていう感じで、初心者さんでも使いやすいグリッターだと思います。こんな感じでほんと繊細にラメ感がつきました。絶妙な違いだけど結構違うんですよね。上のこのグリッターをちょっとこうフィックスさせてる間に目の下をやるんですけど、次のお気に入りがですねこちらじゃーん、お待たせしました。みんなこれちょっと動画で取り上げてくれないのかなって待ってくれてた方もいたんじゃないかなと思うんですが、アディクションの15周年アニバーサリーアイシャドウパレットロックザベストモーメンツです。これもやっぱりお気に入りになりました。こんなに大量に入っていてお値段もね結構デパコスにしてはお手頃、だいたい1色700円ぐらいで済むような価格帯になってくれていて、はい、アップにするとこんな感じで、ブルベさんが喜びそうなカラー、イエベさんが喜びそうなカラーっていうことでそれぞれが分かれていて、間が中間色っていう感じになっております。ショート動画では紹介してたんですけど YouTube ではなかなか紹介するタイミングはなくて、もう発売されてるんですが調べてみたらねまだ撮影してる今のところは在庫が残っていたので、気になる方はぜひぜひお早めにチェックしてみてください。で一旦このさっきのグレーを拭いて、ここのピンクカラーとここのピンク、オレンジカラーとピンクベージュカラーを混ぜて目の下に入れていきます。でポイントはちょっと目の際広めにじゃなくて結構目のキワキワに入れていって
ってあげます。目の下にさ、ここにちょっとオレンジブラウンっぽい色を使ってるので、下にねこういう暖色を入れても全然喧嘩しないんですよね。で、目の下はねやっぱグレーをのせちゃうとだいぶまた印象が変わって、それはそれでかっこいいんですけど、やっぱりグレーが得意な人じゃないとだいぶねくすんできちゃうので、目の下は使いやすいカラーをしっかりめに入れてあげるのが私的にはいいかなって思います。で、まあ、もうちょっとブラウン味も欲しいので、でもねイエローブラウンじゃなくてちょっとこっちの赤みが入ったパープルブラウン、こっち使ってみようかなと思います。こんな感じ、ちょっと赤み入ってる、これもキワキワに、はい、こんな感じ。そしたら一旦この子は終了。次こちら、これもね可愛かった。じゃん、セルボークの、バティックアイズの29番、これもまた可愛いんですよ。こんな感じ、グレーっぽいような、でもちょっとシルバーっぽくも発色するような大人っぽいカラーです。こちらを取って、そう、セルボークの今季の秋アイシャドウ単色がすごい可愛くて、夜空をイメージした、星をイメージしたようなシリーズなので、結構ねキラッキラなんですよ。で、ただキラキラさせてるだけじゃなくて、なんかちょっとさ個性派なキラキラというか攻めたキラキラになってます。結構セルボークもね単色アイシャドウいいですね。これ以外の色もすごいどれも可愛かったんだけど、特に私はなんかね一見普段使わないこの色に惹かれてグレーメイクを始めちゃいましたっていう感じ。微調節またこのジバンシーに戻って、ジバンシーすごいね色可愛いんだけど、ちょっと粉飛びしやすいのであんまりグリグリねなんかやらない方がいい、こうふわって取るだけで十分です。ちょっと締め色を追加します。やっぱ明るいグレーすぎちゃうと締まりがないので、際はちょっと暗く、ちょっとだけぼかして際をなじませて、ちょっとまたこのアディクションの真ん中の色、これさマリアージュっていうみんな大好き、私も大好きなラメちゃんなんですけど、これもちょっと中間に、あ、やっぱさマリアージュって輝き一段とすごいよね、仕上げます。まあ全体にのっけちゃっても可愛いけど、ね、いいでしょう。ちょっと暗いな。はい、では次がですねチークやっていきます。チークはですねこちら、じゃーん、はい、もう気づいてる方も多いかもしれないんですが、こちらですねスックブラーリングカラーブラッシュの01番です。まあね01が気に入ったっていうか、もうこのシリーズ気に入ってるんですけど、特に01番かなっていう感じです。で、最近結構まあアイメイクいろんなのをね使うんですけど、いろんなアイシャドウ使えば使うほど、リップもいろんな色使えば使うほど、やっぱベーシックなこういうね溶け込みやすい、すごく自分に近しい馴染みやすいパーソナルカラーに合ったチークの淡いカラーがなんか1個持っておくと、すごくやっぱどんなアイメイク、どんなリップにした時にも喧嘩せずにさりげなく血色感をプラスすることができるので、すごくいいなって最近思っていて、なのでね最近ちょっと明るめなピンクを、今までだったら結構ブラウンリップが好きだったから、それに合わせてブラウン系とかちょっとこうオレンジ系とかちょっとこう、うん、秋っぽい色のチークを合わせることも多かったんですけど、目も濃い、口も濃い、チークも濃いだとなんかまあ引き算がちょっとできてないメイクに仕上がっちゃうので、今はね特になんか抜け感がちょっとどっかにあるようなメイクもねトレンドなんじゃないかなっていうことで、まあ、最近発売されてすごく気に入ってるこのブラッシュの01番を今回は使っていきたいと思います。こっちがねちょっとハイライトっぽくツヤのあるようなテクスチャーで、こっちがマットなチークカラーになってます。なので今回チークを主役にしたくないっていうことで、どちらかでもちょっと明るいここら辺の中間カラーをふわっと取って、で一旦ちょっとなじませてからこんな感じで、ちょっと今日は気持ちかっこいい系のメイクにしたいので、
横に入れていきます。やっぱ入れると入れないのとじゃあシュッとしたこう印象が変わりますよね。でちょっとツヤもあるような、こちら辺はツヤがあるようなテクスチャーなので、まあ、ハイライトいらずでこのチークだけでも自然なツヤ感が演出できます。したらチークはもう本当に塗ったか塗ってないかぐらいでいいので、これぐらいで大丈夫です。本当ね、スックのチークはカラーバリエーションも可愛いし、グラデーションになってるので扱いやすくて、テクニックいらずに自然に綺麗なねチークに仕上がります。で粉感も全然なくて、手でこうやって取ってもさ、全然なんか粉が指につきましたっていう感じにならずに、本当に自然なの。ちょっと指でさ、濃い方のカラー取ってポイントにちょっとだけ入れてあげたりしてもいいと。はい、我慢我慢はい、次いきます。次がですね、リップやっていきます。リップも今季可愛いアイテムいっぱい出たので、いくつか紹介させてもらいたいんですが、はい、まず一つ目がこちら、アディクションザリップバームグローティント008番デートアットオペラ。長時間唇にこう潤いを与えてくれて、ロングラスティング処方になっているリップバームです。こちらがね、可愛い色なんですよ。美容液 90% 配合でしっかりしたリップバームなんですけど、ティント効果もあって色持ちも良くて、なおかつ発色もめちゃくちゃいいので、もうね、めっちゃおすすめです。リップバームって1本じゃ物足りないアイテム多いんですけど、このアディクションのリップバームは1本でめっちゃちょうどいい。今私コンシーラーでちょっと唇の色を消してから塗ってるんですけど、それでもこの発色です。でもちょっと透け感があるリップなので、自分の唇の色と馴染んでもうちょっと赤く発色するかもしれないし、人によってはね、本当内側の自分の唇の色が透ける感じなので、そこを想定して購入するといいかなと思います。はい、こんな感じです。めっちゃおしゃれなカラーじゃないですか。見た目ここで見るとかなり暗いんですけど、唇にのせるとちょっと赤みもあるようなカラーで、すごく使いやすいカラーです。ちなみに他の色も持ってて、私的に全部試した中で一番この8番が気に入ったんですが、他も可愛いからちょっと紹介させてください。6番も塗ります。6番もうちょっとイエベっぽいブラウン、あ、これも可愛い。オレンジ味があるからすごい統一感出ますね。このメイクにはこっちもいいね。ちょっと塗ってみますね。こっちが06番、08の方がやっぱちょっと赤みがあってしっかりブラウンな感じで、次がね、こっち、これがザ・バームソフトマットです。見た目はほぼ一緒なんですけど、なんと質感がこっちはね、マットなタイプのバームになってます。拭くとめっちゃティントって感じ、ちょっと明るいピンクに色持ちしてますね。はい、こんな感じ。マットもめちゃくちゃ滑らかで可愛いです。すごいスルスル塗れて、マットなんですけどマットっぽくないテクスチャーなんですよ。なんか塗り心地本当にね、不思議、新感覚って感じです。適度な潤い感も感じるマットなので、やっぱりね、リップバームのシリーズのマットなだけあるなっていう感じがします。優れアイテムだと思います。はい、3色すべてのせるとこんな感じです。意外とマットが一番シアーな発色ですね。これ結構グリグリ何度かのせしました。こんな感じ、質感も発色ものせ心地もトータルでいいアイテムかなって思って、お気に入りに選んでみました。リップがですね、まだあります。こちら、じゃん、スックから新色が発売されたアイテムたちです。スックモイスチャーグレーズリップスティック11番です。スックのこの秋のね、リップはね、すごく自然なブラウン系なんですよね。ほんと馴染みカラーっていう感じで、一切血色悪くならず自然に溶け込むような絶妙なブラウンカラーを作ってくれてます。はい、塗ってみました。こんな感じです。濃密なツヤ膜でこう唇をグレーズするようなリップスティックということで、このシリーズもね、比較的最近ここ数ヶ月で出てきた新しいリップシリーズなんですが、もう早速この秋に新色が発売されたということで、私はね、2色ゲットして、もう1色確かピンクっぽい色が、発売されてて、それが限定だったのかなと思うんですが、その中でも気になった2色を買ってみました。みんな好きでしょっていう、
溶け込みカラーです。すっくらしい大人っぽい秋カラーでもあるので、すごくね私はこの色大好きです。次12番がこちら。12番の方がもうちょっと血色がアップする感じがします。これ何度か塗りしたんですけど、一度塗りだともうちょっとこうこんな感じ柔らかいカラーです。何度かのせるとちょっと赤みが増す感じですね。こっちの方がちょっとこうグレイッシュなピンク、モーブ、ブラウン、ベージュみたいな色。やっぱこう見るとだんだん私が秋を求め出してきているのがよくお分かりになるんじゃないでしょうか。あ、色持ち的にはやっぱちょっとティント効果感じますね。ここら辺、ここら辺ちょっと残ってるのでティント効果感じる。ここら辺は結構スルッと取れちゃいます。今日はアディクションのリップバームソフトマットの005番を下に仕込みます。こんな感じ、結構重ねるとダークめになりますね。こんな感じで下に重ねて、で上から使いたいのがあるんですよ。こちらじゃーん、ジュディドールから発売されているアイロンティントリップです。こんな感じでアイロン型金属チップをつけるようなタイプのチップになっているリップになってます。でこちらがもともとね、このアイロンリップ、ジュディドールのリップの中でも一番話題になった結構人気なリップだと思うんですけど、なんとこちらが今回全面リニューアルっていうことで新色を追加して新たにね発売されました。まずね金属チップが変わったみたいで、こんな感じで内側にも外側にも液体がついてるので、いい感じにねこっちとこっち両方使うことでちょうど1回分が塗れるそうで、リニューアルポイントその2が、夏らしいカラーをイメージしたカクテルカラーが4色発売されたっていうことで、まあ一番の変化ポイントはこのね一発で適量を取れる金属チップになったっていうポイントなんじゃないかなと思います。でこれがティント効果もね私的にすごく高くて、多分さっき紹介したアディクションのリップよりもやっぱティント効果はちょっと高いかなって思うので、こんな感じで下に好みのアディクションを仕込ませて、上からこの子を足す、じゅんわり唇になってくれて、塗り終わった後にこう拭いちゃえば衛生的にもめちゃくちゃなんか気分よく使えるかなと思います。しっかり綺麗に拭けるからさ、いいよね。色も可愛いし、でなおかつこう上から重ねて塗っても、さっきティッシュオフして試してみたんですけど、ちゃんとね色持ちもすごくあります。だから下に仕込まなくても上からでもティント効果発揮されるので、私はこういう感じでせっかくツヤが出るから上から重ねて使うのがいいかなって思いました。はい、こんな感じで私の7月に出会ってめちゃくちゃ気に入ったお気に入りでメイクアップ完成です。イエーイ。7月はですね、結構私の中でこうまあ夏ってなんとなくカラーメイクしたくなったりとか、自分が普段試さない色をあえて試したくなるみたいな感じで、まあ6月お気に入り結構ね見てくれたらわかると思うんですけど、ヌーディー系のね色に逆にハマった。普段結構濃いめなの好きだけど、意外とヌーディー系もいけるやんっていうのに気づいた6月だったんですけど、7月帰り咲きましたっていう感じで、やっぱり明るい色とか個性的なカラーとか自分色を探す旅に出るのって楽しいよねっていうような気持ちにもなった7月だったなっていうことで、まあちょっと苦手意識が強かったグレー系のアイシャドウにたまたまね何回か会うことがあって、どうやって使ったら自分らしく使えるかなって研究したらだんだんハマっていったっていうような感じで、自分のね合うベースアイテムと合わせて二重幅にがっつり重ねて、でキラキラがね私的にはポイントですね。このディディオンのキラキラだったりとか、結構グレーで暗めな色なんだけどテクスチャーはキラキラツヤツヤしていることによってよりこう溶け込みやすいというか、こう得意な方に流していくような感覚。ぜひ気になったアイテムあった方は試してみてほしいです。っていうことでもうね続々と
続々の続で秋コスメがねどんどん、解禁されていて、もうそうこうしているうちに次は、クリスマスコフレの情報が解禁されるよなんていう話もね耳にしたり展示会でしてたんですけど、早すぎてもうクリスマス、まだあちあちですよっていう話で時は進んでしまうのでね、全力で一日一日を楽しんでマイペースに頑張っていけたらいいかなと思います。またね GRWM とかで、まあ、この前の合コンの話とかもしたいし最近の私のお話いっぱい面白話溜まっているので、また皆さんに聞いていただけたらなと思っているので、また、お気に入りの後かな前後ぐらいでまたGRWM を出したいと思います。8月もぜひお付き合いいただけたら嬉しいです。この動画がいいなと思ってくださいましたら、チャンネル登録と高評価とコメントぜひぜひお待ちしております。またインスタグラムやツイッター、TikTok やレッドなどもやってるので、よかったら遊びに来てください。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。